今日は2015年10月14日です。おお、はがきがえらいいっぱい来てる。5枚ぐらい来てる。ヤクルトレディになりたいことを書いてあったでしょ。ヤクルトレディってどういう意味で知ってる女の？性がバイクでこうやって配達に行ってそう。ヤクルトで男だけども来年から練習してみたいかなと思って一応。でもヤクルトレディだからレディにはなれない。ないけども一応ね体験してみようかなと思ってね。できればはい。あとバイクの免許を取ろうとしたい。免許を取るかどうかはまだ決まってないけどはっきりね。あと字も書きあるから書いてきたら名前に書いてあるかな。そう自分を知ってる人の名前なんですよ。はい。おいってらっしゃい。朝日新聞の3面ですね。ユネスコが南京事件を、世界記憶遺産に登録するということで、それに反発してユネスコに対する分担金を払うのをやめようかというふうに、現政権が日本の政権が検討しているということですね。まあ恥ずかしい話ですよね。この南京事件に関しては中国の言い分と日本の言い分と食い違っている部分があるにもかかわらず、ユネスコは中国の言い分だけ聞いてこれを登録しようとしていることに反発したということらしいんですけども、ここに、前ユネスコ事務局長の松浦さんという人が言ってますけれども、こんなことを軽々しく言うべきではない。この基準、これを、世界記憶遺産として登録するかどうかというのは、その資料に信憑性があるか、本物であるかということをちゃんと見極める必要がある。当たり前の話ですよね。にもかかわらず中国側の申請資料をちゃんと事前に日本に示して検討しなかった、そういう落ち度があるんだというふうには認めているわけです。しかしそれをちゃんとチェックした上で、今回の場合も日本側の学者の見解をちゃんと集約して反論すべき点は書面で提出して改めさせる。当たり前の話ですよね。だから世界的な出来事の中に記憶しなければいけない部分があって、それをちゃんと遺産として残しましょうというのがこの世界記憶遺産なのだから、事実は何なのかということをちゃんと世界中で見極めていく、当たり前の話なんですよ。で、中国が言ってることとこちらの言ってることが違うんであれば、それをちゃんと突き合わせて学者が検討して何が事実なのかを見極めなければいけない。これはもうユネスコ云々以前にとっくにしなければいけない問題ですよね。この従軍慰安婦の問題に関してもしかり、お互いの言い分が違うんであれば双方を突き合わせて、お互いの言い分が一致しているところはこうなんだ、で違うところはこうなんだ、さあどうでしょうという資料を示せばいいんですよね。その上でそれをみんなで記憶に留める。で歴史がやがては時間が経っていけばですよ、統一されたものに変わっていくんだろう、私はそう思いますよね。自分たちの言い分が通らないから金出すのやめます。子供じゃないんだからね、恥ずかしいですよね。こういうことはね、アメリカもやってるんですな。パレスチナ加盟に反発したアメリカがユネスコにパレスチナが加盟することに反発して分担金の支払いを2011年からやめてるって言うんですね。こんなみっともないことをね、日本は真似するべきじゃないよね。アメリカの本当に恥ずかしい、これも
自分たちの言い分が通らなきゃ相手を悪人にしてしまうというアメリカの特徴ですわね。そういうものを真似しちゃいけないです。今日もソルの昨日もエチュードという曲でしたけども、今日もエチュードという曲です。エチュードというのは練習曲という意味ですね。シャープ4つの曲ですが、これもね、押さえ方がちょっと特殊な部分があって、中級ぐらいの人でも練習しないと辛いかもしれません。私も例によってしっかり練習すればいいんですが、たどたどしい演奏になってしまいますが、この曲の魅力を分かっていただけるかどうか弾いてみましょう。何度かあんまり突っかからないで弾きましたというだけの演奏でしたね。今日はこれぐらいにしておきます。